はい、どうも皆さんこんにちは、ムーポンです。ポケモンスナップ引き続きね、デュラストのなんか洞窟的なところに行けるらしいよみたいな、なんかそんな感じなんで、ちょっとデュラストの洞窟行きたいんですけど、ズイーとしてこっち離れ洞窟、地底深く続いている最果ての洞窟、いよいよなんかね、なんか最果ての洞窟、なんかね、いよいよラスボスみたいな、なんかそんな感じに迫りつつありそうやけど、ボスってなんだそもそも。まあ、とりあえず離れ洞窟撮影というか調査していきましょうか。行くぞ。何がおるんやろ。ゴローンはでもあれですよね、火山にいたから。そう、洞窟といえば石つぶてみたいな、なんか謎のね、勝手なイメージがあるんですけど、すごく静か。なんかいた。なんだあれ、クロバット。おお、そうか、光らすこともできるんよね。ピカピカしてチューンってしたら反応せえへんかな。反応せえへん。ね、どんどん下に向かってる。へえへえじゃねえか。なんかいる。ちょっと待って、何今の。あー、映んないか、映んないか。なんかここのね、つららの向こうに何かがいましたけど、何かも分からへんかった。反応はバチュルか。はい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 、はい、さっき見えてたのはバチュルっぽいね。あ、ちっちゃくてかわいい。よちよちしてるリンゴ投げたらピエってなるかな。あ、ポヨンってなってチラって見て、あ、これリンゴに向かってるわけではないのか。消えたか。チューン、ピカーン。とりあえず、うん、まあもともとちっちゃいポケモンやったからそんなに大きくは映んなかったけど、クロバット取って、あれはなんだ、ウォーグル。あ、ウォーグルここにも来んねや。ウォーグル初めてじゃないよね。あれ、ウォーグルは初めてか。なんかわかんなくなってくるあそこのクリスタフラワー光らそうぜ。届かない。なんか消えてった闇に。おお、なんか出た。え、コイキングがここしてる。おお、クロバット。おお、ズームで撮った。あのコイキングは結局と、なんかいっぱいいる。すごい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 。めっちゃ飛んでる。跳ねまくり。おお、飛んだ。飛んだ瞬間。なんか、ゲコゲコ聞こえる。あ、そこ光らせよ。なんか出てくる。何も出てこない。何も出てこない。どっから何が聞こえてんの？わかんない。ちょっと暗くてよくわかんない。視認性の問題。これ後ろ向いてるときはゆっくりなんですよね。なんかその、あー！グレッグルおった。ゲコゲコしてる。なんかいいの取れたかな。ちょっと下の方にいて全然気づかなかったけど、取って。なんだ今の。あ、闇ラミ。こっちは？これなんだ？あー、岩の影に隠れちゃった。今なんかそこにオーラみたいなのがあったけど、何やったんやろ。待って。闇ラミ。チューン。左に何かあるよ。これ何？ピリリリリリ。なんか取った。なんか取った。謎の何か取った。そこに結局何かがいたっぽかったけど、わかんないね。なんかしましまの何かが見えたような気がするけど。闇ラミがいる。ていうか、こっちなんかいろいろいる。ラムパルドさん。すごく攻撃力が高いという噂のラムパルドさん。チューン。ぽよん怒る？怒った？怒ってないよ。落ち着いてるね。拾いに行った。ラムパルド。こっちはもうなんもない。いやー、なんかどんどん進んでいくね。いや、そらそうやねんけど。全然なんか、ね、いいタイミングで取れてる手応えがない。なんか暗くてよくわかんないんだね。やばい、ゴールマーカーが来てしまった。ラムパルド光らすとくか。ほい。あ、外した。音楽でこっち向いたりはしなさそう。ぽよん。
まあでもランプあると正面で落ち着いてる瞬間取れたもんね。カジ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 、ちょっと待ってよ、喜んだ瞬間取った、今取れた。そうなんかね、雪わらしでなんか喜んだ瞬間がね取れたことを境にね境にねっていうかあれやけど、喜ぶことをねちょっと認識してたんで、ちょっとねその瞬間を今ふと思い出して撮ろうかなと思ったんですけど、撮れたかどうかわかんない。まあでも正面で落ち着いてる瞬間撮れたからね、そっち見せるような気はするんですけど、今回ちょっとポケモンの種類少なかったんじゃない。おかえり、この時間のポケモンたちの写真楽しみにしてたよ。うん、まあ、楽しみはいいんですけど、やっぱ少ないよね。おまかせもあんねや。おまかせってあんの？おまかせした、これどうなんの？おまかせするとなんでこれが選ばれたんやろ。あ、ちょっと今日有給取ってんのバレるじゃないですか平日のね夕方から撮影してるんですけど、あーそっか、クロバットが正面からのやつがないからこれが選ばれましたよと、そんな感じっぽいね。いっぺんちょっとおまかせで見せてみる。なんかね、バチュル、バチュルもなんかよくわかんない。おまかせはポイントが高いのかわかんない、わかんないが、グエーってなってる瞬間ね、おまかせの基準全然わからんけど、うん、あでも心なしかやっぱりなんか正面でいい感じに撮れてるやつを優先的に選んでる気がする。うん、闇闇はちょっと種類少ないからね、ちょっとデータがないんだけど、これで博士に見せましょうか。いや、クリスタフラワーも取っときゃよかったな。始めようか。さあチェック、お任せの結果はいかに。ナイスタイミング、タイミングはいいんや。興味深い行動だね、簡単には取れないショットだよ。ただしちっちゃい。まあ今回のコイキングちょっと全部ちっちゃかったからね、なんかそんなにがっつりは取れてないが、まあこれがよく取れてるので残しといて。でクロバット、新発見だ。正面は取れてなかったんや。次はクロバットか。まだ調査していなかったポケモンだね。どうどう、興味深い行動で、大きさはまずまず、向きがまああっち向いてるけど、まあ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 正面の瞬間なかったもんね。全然あったんかな、こっち向かってる時なんか取ったかなって思ったけど取れてなかったんですよね。新発見だ。でバチュル、いいね。これは何か気になるものがあったのかな。よく取れてるね、この調子だよ。うん、まあちっちゃいからねバチュル、果たして。うん、でウォーグルはなんかなんとなく映ってるみたいな、眠ってるところやったんや。へえ、うん、ウォーグル初めてなんやね。あ、じゃないわ、やっぱそうよね、雪山だったっけ、なんかどっかで撮ったよね、雪山雪原。新発見だ。でラムパルドはなんか威嚇してる瞬間っぽいの撮れてたっぽい。ナイスタイミング。あー、あまり見ない行動、ナイスタイミング。やっぱこういうなんかナイスタイミング結構選んでくれるんかなぽい気がしますね。うん、なんか多分総合点高いやつ自動で選別してみたいな、なんかそんな感じっぽいが、ぐれぐれ正面でいい感じに撮れてんもんねこれもまあちょっと離れてるタイミングで撮っちゃったから、まあ距離感はありますが、興味深い行動、なんかね喜んでる瞬間撮れましたもんね。なんかちょっと遠いけど、遠くてよく見えないけど、なんか笑顔なんだろうなっていう感じがしますもんね。さあ、で闇ラミはこれしか撮れなかった。新発見だ。うん、いいね。急いでるのかな、どっか行く瞬間。まあね、闇ラミはちょっと候補が少なかったからね。はい、でまあこんな感じで撮りましたけど、これ調査レベル上がんないな、なんせ撮れた枚数少ないもんね。この時間の調査は始まったばかりだ、君なら大丈夫、頑張ってね。うん、上達の兆し、トータルで1500枚。毒コレクターフレーム、フレームとかあんの、なんか初めてもらったくない。よし、でアルバム保存を、まあどれ残すか見ていきましょうと。アルバム保存、アルバム保存、保存やけど、なんかねいい瞬間撮れたなっていうのがあんまりないんだな今回ちょっとね多分下手やった、多分というか下手やった。まあでも、あーなんかねへーみたいなちょっといい感じの笑顔撮れたからそれは置いといて、
ラムパルドもなんかねイエーイみたいなすごい正面のやつ取れたんで置いといて、うん、とりあえずこの2枚残してリトライしましょうか。同じルートを調査します。ちょっと調査レベル上がんなかったんで、ひとまず上げるところまで今日はやっちゃいたいなみたいなね、ちょっとリベンジも込めてねやっていきましょうか。できればクロバット正面から取りたいけど、さあ、まあ、でもちょっと頑張ってね。これ取った取ったけど、ギャギャギャって聞こえた。こっちなんか来んのこの洞窟。おー、なんかすごい近いけど通り過ぎたか。あれはバチュル、あれはバチュル。そう、そこの岩に隠れちゃうよね。よちよちしてる、かわいい。とりあえず光らせとけ。その奥は何があんねやろな、よくわかんないね。で、そう、ここに確かバチュルがいたんですよね。ただ岩陰に隠れちゃったよと。なんか上向いてたら面白いものが取れない、取れない。あ、クロバットがくるくる回ってる。ここ、ここ、ね、どうだ。あー、今が最後のあの正面チャンスやったか。でも割と今までのはね背中ばっかりやったんで、なんかようやく正面取れたなみたいな感じなんですけど、後ろ側はバチュル。あ、バチュル。いいね。できればあれか、違うポーズ取っていきたいから、待てよ、リンゴたくさん投げるとか。これ何？あ、そっか、ウォーグルか。ウォーグル光る？ふっ、あれ、お、当たった、当たったけど反応はないね。リンゴは届かなさそう。この距離は起こすことはできないのか。音楽で起きるとかはなさそう。グレックルが下でグエーって言ってるんですよね。あー、上から取れるのいい。いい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 。ぽよん？あ、こっち見た。あ、どっか走ってっちゃった。あ、そっちが拾うんかい。ちょっと待って、カメラがこっちに向かない。それ何？あれ何？今なんか謎のキラキラが見えてたぞ。グレックルさん、グレックルさん。こっち、こっちだよ。ぽよん？ふん。あ、ゲゲゲゲゲゲ。あれ、リンゴに興味を示さない。お、来た、イエーイ、取った。カジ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 の後多分喜ぶよね。え、おー。なるほど、ゲコゲコして喜びますよと。いや、いいね。そっちになんかしましまが見えてんだよな。バチュルなのか。しましまじゃなくて全然バチュルやった。ね、闇ラミもうちょっと大きく取りたい。というかこっち側ほんまになんもないの。なんかね、左の闇ラミにばっかり目がいってたけど、右なんもないのかな。そこのクリスタフラワーは光らせると何かいいことが。光んない、光りました。あ、そう、クリスタフラワー取りだと。なんか来た。あー、クロバットか。なんで、ちょっと待って、オンバット。初めて、やったぜ。闇ラミどこ行った？そこか。ピカーン。なんかホリホリしてる。何してんねやろ。面白いね。多分あるかな、お宝的なのを探してんのかな。で、ポヨンの瞬間。待って。あ、拾った。カージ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 からのイエーイ、終わり終わり。あっちもイエーイしてる。こんなもんかな。ランパルドもとりあえず星2の姿は撮れましたよと。あ、ちょっと待って、誰、ランパルドでした。そこ通ったやつか。あとはそう、なんかね、クリスタフラワー的なのがあったと思うけど、っていうか水中になんかいないの。リンゴ投げたらなんか飛び出してけえへん。そんなことない。え、なんそろそろ、何今の、なんか出てきた。なんか今一瞬浮かんできたよな。浮かんできたっていうか飛び出してたよね。こっちの天井には何もいない。そこにクリスタフラワーがあるのがよくわかんないんだよな。
帰るまでが冒険だぞ。さあ、そういえば調査ポイント今回出てこなかったね。調査ポイントだっけ、 X でチューンってするやつ。調査ポイントはこれか、ここのポイントか。まだまだ取り足りないって顔してるね。ね、今回ちょっとそんなにっていうか洞窟がやっぱり少なかったのか。あれメルシーなんかいつの間に取りましたっけ。わからんけど、クロバットとりあえず正面のやつかな。まあ正面よね。でメルシーがどれかわかんねえ。どれこれちょっと全然わからん。何がメルシーなのか、いやわかんないな結局か。でバチュルがなんかこれにしとく、なんか微妙よね。でランパルドは EA の瞬間が取れたからこれにしよう。でウォーグルはどれも寝てる瞬間一番近いやつかな。でグレッグルはグレッグルも EA の瞬間取れたよね。星3なんだこれ。何わからん、わからんが、あれ星に EA の瞬間じゃないのこれ。これそうでもないんかな、わかんない。やったら星3取っちゃおうかな。星3残して、でオンバットはなんか取れたらしい。で闇ラミはなんかホリホリしてる瞬間、まあ微妙やけどね。でクリスタフラワーが取れてないのか、取れてない扱いなのか。よし博士に見せるぞ。さあ今度こそ調査ポイント上がりますか。クロバットいいね、うん。で今回は正面なので、まあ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 と、大きさがあれなのかな、っていうか真ん中じゃないのかね。あれが真ん中やったら完璧やったみたいな、そういうところか。でバチュルはどこかに行こうとしてるショットらしいけど、ちっちゃくてよくわかんない。ラムパルドは EA の瞬間撮れましたよね。嬉しそうにしてるね。ベストタイミング、これいいよね。大きさも申し分なし。でも思ったよりポイントいかなかったね。ね、結構大きく取れてると思うけど、なんかズームしすぎたんかな。デモグルは前回よりちょっと大きく取れてる。ギリ勝ってるか。あー結構差が出るんですね、このなんかちょっとの違いでね。まあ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 、たくさんポイントいただけるならいただけますよ。でグレッグルはこれはなんだ、よくわかんない。なんかリンゴをぶつけられた瞬間こういうポーズとんのかな、ちょっとその辺もよくわかんないが、まあ新しくね星さん残して、オンバットがどれかわかんない。ちょっとねもうわかんないやこれは。最低点が出た。顔を大きくアップで撮ってみるのもいいんじゃないかな。いやーそれができたらなかなか苦労しないんですよ。で闇ラミ、うん、ホリホリしてる瞬間ね、よかったんやね割と。でもまあこれ残しとくか。はい、こんなもん。ちょっと種類少ないね。さあただ調査ポイントは、調査レベルは上がりました。これであれか、どうなんねやろ、分からへんな。お、新しい段階に進んだね。小さな変化を見逃さないよ、次もよろしくね。なんか保存したいやつある？微妙ね、微妙ですね。なんかそういえばメレシーが取れましたよみたいな判定になってたっぽかったけど、どの写真かもわかんない。これか、これ。メッシーどれ。ズームしても全然わからん。これこっからズームとかできてんのかな、できなさそうか。うん、さっぱりわからん、わからんが。さて調査レベルは上がりましたよ。まあでもあれか、浜辺のビーチのね夜も行けるようになったよみたいな、そういう風に言ってたんで、ね、多分そっち行ってからですね。なのでちょっとデュラス島の調査を進めてみてね。あ、これもしかしてあれかな、分岐が実はあったんかな、わかんない、わかんないが、ひとまずちょっと一旦ビーチ行けるようになったんで、ビーチ次回
夜撮影して、でなんか調査レベル解放されなかったら、チャは新しいねなんか段階に進まなかったら、ちょっとデュラストをもうちょっと調査してみましょうか。うん、なんか分岐ありそう。うん、ということでね、また次回もポケモンスナップ動画でねお会いできればなと思いますので、ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。また次回お会いしましょう。またね。